にちは皆さん。で、今回は何をやるというのはね、このシニユネたちですね。まあいろいろ調べたんだけど、なんかね、また特別な C ユニットとかさ、そんなにないかもしれないな。重要な能力を持ってるユニットはそんなにないと思います。まあ一応やってみますか。おしっこはね、多分赤い気持ちですね。このウルキナっていう赤い魔導士、まあほとんどはね、もうユニットはね、全部ほとんど持ってるから、多分新しいユニットが出ないと失礼ということですね。まあ新ユニットが出たらな、あの当たりということで、まあまあまあ、いますか。まあ前のやり方でやるのか、パンチで、ウルキナパンチで、なんだ、いきなり金色か。ないか。あった。マジかよ。何回も出たんだろう、お前。シーダー、いいぞ。いいぞ、なんだ。オラクルかよ、最低です。まあ一応、1回目、いきますか。ブレイブバストで。ブレイブバスト。はいです。ブレイブバースト。オーギオンか。まあ、古いユニットばっかりですね。うん。いや、やっぱなんでしょう。ベイカーか。もう、何体も持てるのかね、覚えてないんですよ。5体以上は、なんです。こいつは。もう、使わないし、全然。か、3回目、3回目やりますか。3回目お願いしますね。新ユニットを、パンチで、か、赤、あいきなりアンダーバードかよ。あ、まあまあまあ、近いうちに白くになるけどさ、あよ、こいつはコミユニットです。読んだか、召喚し、うん、仲間になるからあないよか、上か、ライブはどれもいいから、こいつコミです。伝説のゴミです。ああ、あれ何回言ったっけ。1回やったんだよな。今回は4回目ということで、 OK、 5回目、いきますか。ちょっとこれでやっちゃいますか。絶対なんだけど、ミドが出るかもしれない。でしょう。出たんですよ。新ユニットです。闇属性のやつよ。これいいね。まあ能力は確か攻撃力アップとクリティカル率アップですね。あ、アニマルス。クダという名前ですね。か、クダはがね、くだらないみたいなような。か、オッケー、4回目で
ジニーユニットが出た。さらにアニメでした。OK です。5回目いきますか。なんかね、走りやったらさ、いいユニット出たから、もう一回やっちゃいますか。走る。ウェブバスト。まあか、金色か、まあいいか。ならないか、か。ローランか。ロードがいらないわ、こいつは。まあ。学校会やったらさ、ユニット1回出た。で、まあ、まだ、感じですね。さらにアニメでしたから、まあ、結構、ユニット回したという感じでしたんですよ。まあ、よ、それは、最終の公開です。またやりますか。はい。見ていただいてありがとうございました。まだ登録していない方は、どうぞ、ぜひ登録してください。また、ブレイブフロンティアの動画を見たいなら、こちらのイメージをクリックしてください。登録はどうぞ、こちらに。はい、ありがとうございました。